に牛乳仙介は全然母の父を吸ったことのない少年だった元来体の弱かった母は一粒種の彼を産んだ後さえ一滴の父も与えなかった 飲みならず、乳母を養うことも貧しい彼の家の整形にはできない相談の一つだった彼はそのために生まれ落ちた時から牛乳を飲んで育ってきたそれは当時の紳助には憎まずにはいられぬ運命だった 彼は毎朝台所へ来る牛乳の瓶を軽蔑した。また何を知らぬにもせよ母の父だけは知っている彼の友達を選望した。現に小学へ入った頃年の若い彼の叔ばは年始か何かに来ているうちに 父は真鍮のうがい茶碗へいくら絞っても出てこなかったおばは眉をひそめたまま半ば彼をからかうように「しんちゃんに吸ってもらおうか」と言った。 けれども牛乳に育った彼はもちろん吸い方を知るはずはなかったおばはとうとう隣の子に穴蔵大工の女の子にかたいちぶさを吸ってもらったちぶさは盛り上がった半球の上へ青い静脈をかがっていた はにかみやすいしんすけはたとえ吸うことはできたにもせよ到底おばの父などを吸うことはできないのにちがいなかったがそれにもかかわらずやはり隣の女の子を憎んだ同時にまた隣の女の子に乳を吸わせるおばを憎んだ この小事件は彼の記憶に重苦しい嫉妬ばかり残しているがあるいはその他にも彼のビタセクスアリスは当時に始まっていたのかもしれないしんすけは瓶詰めの牛乳の他に 母の父を知らぬことを恥じた。これは彼の秘密だった。誰にも決して知らせることのできぬ彼の一生の秘密だった。この秘密はまた当時の彼にはある迷信をも伴っていた。彼はただ頭ばかり大きい。 不気味なほど痩せた少年だった。のみならず、はにかみやすい上にも、研ぎ澄ました肉屋の包丁にさえ、動機の高まる少年だった。その点は、ことにその点は、伏見鳥羽の駅に住家をくぐった。 日頃単勇自慢の父とは似ても似つかぬのに違いなかった彼は一体何歳からかまたどういう論理からかこの父に似つかぬことを牛乳のためと確信していたいや体の弱いことをも牛乳のためと確信していた もし牛乳のためとすれば少しでも弱みを見せたが最後彼の友達は彼の秘密を看破してしまうのに違いなかった彼はそのためにどういう時でも彼の友達の挑戦に応じた挑戦はもちろん一つではなかった ある時はお竹蔵の大土分を竿も使わずに飛ぶことだったある時はエコ光院の大いちょうへはしごもかけずに登ることだったある時はまた彼らの一人と殴り合いのけんかをすることだった 新助はオードブを前にするともう膝頭の震えるのを感じたけれどもしっかり目をつぶったまま何軒もの浮かんだ水面を一生懸命に踊り越えたこの恐怖や潤潤はエコ光院の大いちへ登るときにも彼らの一人と喧嘩をするときにも やはり彼を襲来したしかし彼はその度に勇敢にそれらを征服したそれは迷信に発したにもせよ確かにスパルタ式の訓練だったこのスパルタ式の訓練は彼の右の膝頭へ 一生消えない傷跡を残したおそらくは彼の性格へも信助はいまだにいたけだかになった父の小言を覚えている貴様は育児もないくせに何をする時でも強情でいかん しかし彼の名神は幸いにも次第に消えていったのみならず彼は西洋史の中に少なくとも彼の名神には反証に近いものを発見したそれはローマの建国者ロミルスに父を与えたものは狼であるという一説だった 彼は母の父を知らぬことに地雷一層冷淡になったいや牛乳に育ったことはむしろ彼の誇りになった信助は中学へ入った春年取った彼のおじと一緒に当時おじが経営していた牧場へ行ったことを覚えている ことに、やっと柵の上へ制服の胸をのしかけたまま目の前へ歩み寄った白牛に干草をやったことを覚えている牛は彼の顔を見上げながら静かに干草へ鼻を出した彼はその顔を眺めた時ふと この牛の瞳の中に何か人間に近いものを感じた空想あるいは空想かもしれないが彼の記憶の中にはいまだに大きい白牛が一頭花を持った杏の枝の下に 柵に寄った彼を見上げている。しみじみと懐かしそうに。